はい、今ご覧いただいているところは福島県の山川町にある舟久保つつじ公園ですかね。そこの、駐車場になります。で今からですね、舟久保つつじ公園の本つつじを見ていきたいと思います。今日は5月の20日ですので、シーズンとしてはですね、本つつじの夏季になります。前の日に雨が降っているので、もしかしたら散ってしまっているかもしれませんけど、残っていることに対して進んでみたいと思います。今回は舟久保つつじ公園の散策です。コースは舟久保つつじ公園駐車場から舟久保つつじ公園までの往復です。帰りの道はつつじ山荘付近にあった歩道を使用してみました。舟久保つつじ公園は高津山から奥野々山までの峰筋に存在し、標高は約1060メートル。5月中旬から下旬にかけて咲く朱色のオンツツジの大群落が国の天然記念物に指定されていて、これがどんな感じなのか見てきました。舟久保高原の看板が見えてきました。はい、ありがとうございます。残念ながら花が終わってます。そうなんですか。残念です。今通りかかった人から、残念なお知らせを言われました。もう終わりかけてるらしいです。オーマイガーです。ちょっと入ってみましょう。とりあえず左曲がってみましょうか。ちょっともう残念ながら花の方は落ちてますね、これ下に。少し歩いてみると展望台みたいなものが見えますね。本ツツジが広がってますけど、やっぱりちょっと散ってる花が多いのでまばらになってます。ここは周回コースになっているんですね。この本ツツジの群落を見て回っていくような感じですね。こちらでは入り口がありますね。これなんか綺麗ですね。まだ葉っぱも少なくて花がたくさんついてます。真っ赤ですね。一周してきましたね。なんか
酸素。こちらに、道のようなものがありますね。おそらく船に続くような感じの道に見えますけど、これは駐車場に通じているのでしょうか。ちょっと確認してみましょう。左側行けば高度が上がらないような巻き道になってますね。これは巻き道の方。ひたすら巻いていきますけど、この道は随分広い感じがするんですけど、一体何の道だったんでしょうか。右からも道がありますね。これはおそらく船から来た道なのかな。こう合流点になってる感じですね。いっぱい通ったような、最近通ったような感じではない気がしますね。左手側には車道が見えているので、安心感を作っておりますね。この方たちの子羊を見てる様子でしょう。また人気があります。船と、巻き道ですね。巻き道の方が見えます。風があります。駐車場に出てきました。これだ。残念ながら霧で辺りが真っ白で、視界が3メーターあるとそこらという感じでしょう。最後はちょっと知らない道行ったんで少し不安でしたけど、最後の遊歩道っていうか歩道は特に見どころはなかったですね。